はい、こちらのね、南側の石の鳥居にはですね、諏訪大明神、まあ、そのようにね、まあ、拝殿正面、左右にね、常夜灯です。そして拝殿のね、まあ、右側っていうか東側にもね、まあ、石でできた鳥居あるんですけど、まあ、そちらの額にはね、天満宮とかかってました。まあ、こういった拝殿の正面です。中はどうかな。こういった感じですね。あの部分大きくなるかな。うん、ここまでなら読めますね。まあ、こういった感じなんですね。はい、拝殿向かって右側の側面、そして幣殿。まあ、幣殿はね、まあ、渡り廊下みたいな、そんな石付けなのかな。でもね、神主さんが本殿を拝むときには幣殿で行うという、そのような説明もございますよね。本殿。なかなか凝った作りというか、寄せ木細工みたいな、そんな気がしますよね。そして、ま、末社群っていうかな、まあ、一番上の字はね、開庫。小玉の神の日、古霊神の日。秋葉大権家、まあ、日伏せの神ですね。愛宕大権現、天満宮。でもこれ自体を祀るというのもまあいいですよね。雷電宮。ヘビ。まあ、関氏のですね、正面の、まあ、ところにヘビがいますよね。へえ、これはちょっと珍しいというか、よく鶏とか、まあ、猿とかね、三猿。まあ、後進石師かなと思うんですけど、蛇なんですね。まあ、正面金剛がね、手に蛇を持っているっていうのがあるんで、まあ、もしかしたらね、まあ、後進石師の一種だと思われます。天満宮。あ、これ読めますね。あ、万じゃないですね。
天神宮ですね。神です。失礼しました。天神様。ははあ、まあ読めますかね。まあ正面の左側にね、守護神安全。へえ、そういった石宮も作るんだね。はい、もう皆さんね、よくおなじみ正面金剛、何か眉毛が凛々しいですね。あはあ、でもね、補修の跡がありますけど、記念名元禄七年、まあ七でしょうね。同じく、まあ正面金剛。そして。まあ、更新塔ですね。へえ。まあ、本殿の後ろ側にはね、このような抹茶群がございました。ここはもしかしたら、まあ、招き猫、まあ白虎、して松飾りかな、お札、ちょっと半然としませんけど、これはこれは、まあ意外というか、ちょっとよく映せないかな。へえ、ちょっと説明版がないとですね、わからないんですよね。